クラシックカフェ。次はビゼーのアルルの女組曲第1番です。アルルは闘牛で知られるフランス南部の町です。この町を舞台に繰り広げられるアルルの女は、闘牛場で出会った美女に心を奪われた男が彼女を愛するあまり嫉妬に燃える悲劇を描いています。この物語はフランスの作家ドーデによって書かれました。1872年、作品を舞台化することになり、その時音楽を担当したのがビゼーでした。ビゼーはアルルの女の音楽を気に入り、後に4曲からなる組曲を作ります。それがお聴きいただく第1番です。ちなみに組曲には第2番もありますが、これはビゼーが亡くなった後、友人のギローによって作られました。ビゼー作曲アルルの女組曲第1番。管弦楽パリ管弦楽団、指揮セミョン・ビシコフです。
ビゼー作曲アルルの女組曲第1番。管弦楽パリ管弦楽団。指揮セミョーン・ビシコフでした。